はい、先日ね、あげました U62T のエアコンのイオン、ヒーターのイオン。これ、やっぱブロワーモーターでした。ちょっとスイッチ入れてみます。はい、こんな感じですね。ちょっとマイク近づけてみます。はい、こんな感じでね、切ります。はい、このブロワーモーターを変えたら済むことでしょう。はい、以上です。